東京大空襲で命もらったら助かって、うん、精一杯生きなくちゃいけないな。大地さんの前後だから、うわ、同じことになっちゃったと思って声が出た、出たって言って、ね、出たわよ、あら嬉しいわ、結婚した時よりもっと嬉しいわって言って強運ですね、本当に。とにかく生きる命突撃。さてもう一つ、今度はですね、ああそうです、本も書くわ、漫画も書くわ、ラーメンも、このバイタリティってのはどっから出てくるんですか。小学校1年の時に日本橋に住んでたんで、うん、東京大空襲に遭ってるんですね。それで私長男なんで後継ぎなんで、うん、親父が疎開をさせてくれなかったんです。でうちに日本橋ですから、うん、まあ、中心ですよね、うん、で毎晩B29がやってきて、うん、3回目のね空襲でね、うん、私のうち焼けたんですけどね、うん、B29 どのくらい来たと思いますか。 B29 10機ぐらい違う、290機。ええ空いっぱい。それでネズミの糞みたいに爆弾を落としてって、うん、それが全部焼夷弾なんですよ、うん、焼夷弾っていうのはね火薬よりもね、うん、油がたくさん入ってんの、うん、でアメリカ軍はよく研究してて、うん、日本の家屋は紙と木でできているからっていうんで炎症するようになってドンと落ちるとバッと広がるの、うん、ほいでどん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 火災を起こすのね。それで警防団っていうのがいて、うん、水を下畑みたいなもんでこうやってやるんだけど消えやしないのよ、うんうん、それから死んだ方がたくさん出てね、うん、あの日は一晩で10万人です。でその時もじゃあ本当に一歩違ったら亡くなってた。で子供ながらね、うん、ああ死んじゃうんだなと思ったの本当に、うんうんうん、それでおばあちゃんの手引いて、うん、向かいに久松小学校っていうのがあって、うん、そこの地下の防空壕までもう毎晩走ってたの。すごいね、子供だから小学校1年生、うんうん、怖かった。そら、ね、怖い。ドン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 って、うん、ねえ冗談、本物だからだから私ウクライナのねあの姿とね、うんうん、あのニュース見るの本当に他の人と違う見方してそう気立つの。あこれ同じ目にあったんだって子供の頃を思い出すんだ。本当そう、師匠、はい、不死鳥ですね。え、だから生きる名人なの。うまい。文楽新書を抜いて。いやいや抜いて。うまいな、生きる名人ってのはうまいね。もう戦争も経験してるし、この人の強さってどういうことなんですかね。そうですね。だから、まあ、その第一幕が東京大空襲で小学校1年生の時だとすると、うん、第2幕が戦後の、うん、まあ、私が、就職して、うん、それから漫画家になって、うん、それから落語家になって、うん、こう違う世界にパッパッパッて行くのが、うん、割合自分が命をいただいてるからそれは精一杯使おうっていう気持ちがあるのね、うん、なんとなくあるの、うん、だからがんも胃がんって言ってから喉頭がんなんか声が出ない、うん、そうですよ、喉頭がんって言ったら話すかには命だもんね、うん、声を出す。そう、大地さんの前後だから、うんうん、あの子は倒れちゃって亡くなられたでしょ、うんうん、うわ同じことになっちゃったと思って、うんうん、それでそしたら放射線科っていうのがありましてね、うん、大学病院に、うんうん、そこのリニアックって機械がね放射能で治してくれるのね、うんうん、ね、うん、それがね僕は当てられるとやけどしたり、うん、もっと声が出なくなるのかと思ったら、うんうん、日向ぼっこぐらいになったかさ。なるほどなるほど。すごいと思ったのはね、うん、見せた途端に先生が、うん、40日ぐらいで治りますよって言ったんです。本当に40日ぴったり治ったの。その先生に会ったのも幸せだったし、うん、だけど声が出ない、うん、出なかったの。これで「えっ?」てで筆談して、うん「声はいつ出るんでしょうか?」って言ったら「個人差があって分かんない」って、うん、個人差って言ったら来年かもしれないし、うん、ずっと出ないかもしれないし、うん、それびっくりしたの、うん、そしたら『笑点』のプロデューサーの方が、うん、なんか番組に出して声出ないかなっていうのを工夫してくださって、うん、で
菊蔵と二人で出たんです、はいはい、僕は声が出る、うん、菊蔵は、うん、まあ、僕の腹話術です、うん、なるほど、なるほど、口の動き見て、うん、あのお父さんこういうこと言おうとしてるんだって、うん、メレンゲねの気持ちっていう番組だったんですよ、うん、あ、日テレね、メレンゲの、はい、その本番になる朝に、ね、うん、声が出たの。へえ、僕が起きてきてね、お母さんおはようって言ったのね、うん、そしたらうちの、ママが、うん、あれお父さん今喋ったでしょって、うん、声が出た出たって聞いて、ね、出たわよ、あら嬉しいわ、結婚した時よりもっと嬉しいわって言ってで泣いてくれて、うん、それでお弟子さん掃除してるの呼んで、うん、お父さん声が出たなよって言って、それでその日、まあ収録して、いやいやありがたいけどこれは守られてるんじゃねえかな、なんだろうなと思って、普通は大変なんですよ、復帰するのが、うんうんうん、先輩も小英雄さんとかね、たくさん大病した方いらっしゃるけど、戻れないですよね、だからその運がね素晴らしい、だから強運ですね、本当にとにかく生きる名人突撃、今お弟子さんは何人いらっしゃるの？今あ8人ですね、うわ多いけど、でまだ2つ目になる、2つ目が2人でね、だからその子たちが新卒だったのに、うん、工場並んであげなくちゃいけないので、はい、それもまあ、はい、その生き残る力になって、長生きの秘訣かもしれない、そうそうです、そうです、いてあげないとね、うん、一生がね、うん、それは全然違いますね。弟子に怒ることなんてあるんですか？怒らないけど、ちょっとでもいいことするとすっごい褒めるんですよね。で、いけないと何にも認めてあげないって口聞かないっていうか、うん、でもそれいい方法ですね、口頭言わなくていい時は褒めて、すごい褒めてあげるんですよ、でちょっとうんと思う時は何にも口を聞かない、もう認めてあげないで、うん、だから褒められたいからあれって気がつくんですね、うん、怒っちゃうと、うん、自分の気分が悪いんですよね。ああなるほど、なるほど、僕のことだからとことん言っちゃうから、うん、それはグッと我慢して、しょうがないな、年が浅いからと思って、それで小言言う時はね、うん、まあ一応ちょっと言うなら、うん、あれダメだったと思うな、うん、いうことやっちゃって、うん、なんか食べさせてから言うんです、うん、お腹が空いてると効き目がないんですよね。これはいいこと聞いたな、本当に、うん、だからうどんの一杯でも、うん、食べさせ て, てこの間さ、うん、話が来た時ね、うん、こういうふうにやってってお先にって言っちゃったけど、うん、君の用事よりあの人がいる方が話聞いててなんか勉強なんだから、うん、そんなねきつきつに暮らすなよって言って、ね、そういう小言の仕方、そうなんですよ、なるほどな。あ、お弟子さんにはどんなことを教えてますか？そうですね、履物をきちんとするようにって言って、それで入った時玄関が散らかってたら一応揃えてあげなさいって、よそのお家でもね、なんでもね、うんうんうん、それが基本で、そこから相当人ができていくんじゃないかと思うんですよね。これ自慢でもない、うん、何でもないんだけど、うん、うちのキリン君ってお弟子さんなんかは、うん、人が帰る時に、うん、ちっちゃくなるまでずーっと見送ってるんですよ、ね、それはまあお家の教えがあったんだと思うんですけど、ね、ふっと振り向くとまだ立ってんでね、ああいうのって結構僕大事だと思うんですよ。それだからそれを他のお弟子さんにキリンは偉いねって言って、そうすると他のお弟子さんも詰められたいから、うん、あれって気がつくんですね、うん、子育てもやっぱりうまくいってますね。いや、ほんと小言言ったことなかったし、うん、であんまり魚好きじゃなかったんだけど、うん、だからアジの開きなんか焼いた時も僕漫画描いてたから、うん、あ、食べないわけですよ、うん、アジの開きを、うん、なんで言ったら麺がこっち向いてるっていう僕はボール紙でサングラス描いて、うん、アジの焼いた開きに麺がかけて、だから面白かったら食べたんですよ。そういうことを知ってました。なるほどね、うん、まあ、そういうこれは
皆さんあれですね、子供たちの教育になるね、教育論。いやまあ面白いでしょうね、うん、面白いわ面白いわ。突撃。それから本も書いてる。本70冊以上。ほら別に僕じゃなくてもね、うん、才能があったら全部、まあ、利用っていうか、うん、生きることに使った方がいいと思ってます僕は、うん、もともと漫画家でしたけど、うん、自分の字や絵が印刷になるのが好きなんですよ、うん、すごくで未だに、うん、まあ、うん、安い原稿料でも引き受けていろんなことやってるんですけど、うん、今はね日本橋っていうタウン誌があるんです、うん、それの表紙ずっと書いてて、これが初めて の表紙だったんですけどね。木久扇師匠独特のこういったタウン誌でございますよ、うん、僕生まれは日本橋ですからね、うん、すごくこのいいお仕事させていただいて、ね、1枚書き上げるのどのくらいかかります？最初はね慣れてないから1ヶ月ぐらいかけてたんだけど、うん、今は3日ぐらいですね、色塗って。だけど苦しんでやってるわけじゃないから、うん、楽しんで読者がね、うん、こういう人って面白いんじゃないかなと思って、季節に合わせて。なるほど、なるほど、書いてます。そういうのがね、それがすごいと思ったのはね、ずっとこの表紙がね、うん、国吉だったんです。あ、そうですか、教員、うん、その後僕になった。すごいね、国吉の後に、国吉の後だからもう一生懸命書いてるので、その間にだって寄席も出るわ、出てます、ね、で地方でもまた落語をやるわ、呼ばれてますよ、呼ばれてますね、はい、それでラーメンなんかも本当に通販やなんかもやってるし、わし喧嘩するし突撃。師匠がこの年で頑張ってくれると、もう下の者がみんな目標にして、ああ木久扇師匠がこれだけ頑張ってるなら俺たちも頑張らなきゃってね、そういうのがねすっごくいいなんか力になってくるんですよ。それはありがたいですね、うん、まあ、僕が人生の応援をしてるっていうみたいな格好がついたらね、うん、生きててかっこいいですよ。